はい、お世話になっております野良です。今回来ているのは明大前ですね。名前の通り明治大学キャンパスの目の前にある駅です。で、駅目の前には飲食店とか不動産屋がずらっと入ったビルが、並んでいる不動産屋さんの看板を見ても賃貸需要があるのが伺えますね。明大前はあんまりメジャーとは言えない駅なんですけれども、新宿渋谷に10分以内に出れる立地の良さがかなりの強みなんで、確実に一定層にはニーズのある街だと思います。学生街なんで家賃もそこまで高くないですしね。ということで街並みを見ていきましょう。明大前は北口と南口に分かれますけれども、南口の方はほぼ住宅街エリアなんで、まずはお店や商店街がある北口の方から見ていきます。まず植木出てすぐ右にフレンテ明大前っていう明大前で唯一の小さめな商業ビルがあります。で、中には書店とかカフェ、レストランみたいな飲食店ですね。あとフィットネスクラブのティップネスも入ってますね。あと1階には京王ストアエクスプレスっていう、スーパーもあります。明大前は大きなスーパーがないんですけど、ここが比較的大きい方ですかね。では駅から明治大学に続く道を歩いてみます。通りには背の高いマンションが並んでますけど、やっぱり明大生とか学生向けのマンションですかね。で、交番も比較的すぐ近くにあります。明大前は世田谷区になりますけど、犯罪の発生率も低くて治安は結構いい方です。で、通りに並ぶお店はスタバとかマクドナルド、サブウェイとか中尾といった、リーズナブルなチェーン店がほとんどで、もろ明大生のための店と言っていいでしょうね。なんでランチタイムや下校のタイミングはかなり混雑すると思います。この撮影した時も店舗覗くとやっぱり学生で溢れてましたね。明大前は思いっきり学生街なんで、物価も学生水準というか、安いご飯屋さんとか家賃もリーズナブルな物件が多いのが一つのメリットですけれども、一方でね、学生街っていうだけで避けたがる人も確実にいます。駅周辺にたむろして騒いでる学生とか見たら、あーって感じちゃう大人の人も多いかと思いますね。そして目の前に見えてるのがもう明治大学なんですけれども、キャンパスとの間に甲州街道と首都高が通ってるんですよね。これいちいち登校するのに歩道橋登っていかなきゃいけないのめちゃくちゃ面倒そうですね。ただこれだけ近くに甲州街道と首都高と、あと環状7号線も近いんで、車で都内を移動する人にとっては結構利便性高いんじゃないですかね。僕はちょっと車は普段乗らないんで、その辺あんまり詳しくないんですけど。で、甲州街道沿いにはラーメン屋とか飲食店も結構多いです。やっぱり学生向けにボリュームのありそうなラーメン屋が多くて、店内覗いたらやっぱり学生でしたね、ほとんど。そして甲州街道を渡ると明治大学の泉キャンパスですね。明治大学といえばマーチの一角ですね。僕知らなかったんですけど、明治大学って年々受験者数が上がってるらしくて、今首都圏の私立大学で受験者数トップなんですよね。慶応早稲田とか、あと同じマーチのキラキラな青学とかも全部抑えて明治が1位っていうのはちょっと意外でしたね。特に女子の人気が飛躍的に高まってるそうですね。でも最近ここ10年とか芸能人でも明大出身の人って多いですよね。パッと上がるのでもヤマピーとか北川景子、山本美月、向井理、井上真央とかで、あと世田谷区民と杉並区民であれば確かキャンパス内の図書館が利用できたと思います。ちょっと詳しくはホームページなどでお調べいただきたいんですけれども。で、明治大学の裏側はもう民家というか住宅街ですね。マンションというより一軒家とアパートが並んでる感じです。で、多摩川上水公園という、ささやかな公園スペースもありますね。それとあと住宅街の中にはマイバスケットもあります。こっち側に住んだら駅前のスーパーまで行くのに甲州街道を渡らなきゃいけないんで、この店の存在はありがたいと思いますね。そしたら一度駅前に戻りまして、今度は小規模ながらお店が並んでいる商店街の方を歩いてみたいと思います。線路を渡ると、二股に分かれた商店街ゾーンがあります。
入り口すぐに東という生鮮食品館がありますね。ここも大きさ的にはコンビニに少し毛が生えた程度なんですけれども、明大前は大きなスーパーがないっていうデメリットがあるんで、自炊を重要視する人には結構大きなデメリットになりますかね。本当に必要最低限のものは揃いますよっていうぐらいのレベルです。ただ一応隣駅の下高井戸まで行けば声優がありますね。あとはラーメン屋とか居酒屋、牛角っていう感じですね。やはり学生がメイン客になるので騒がしいと思います。今度はもう一本の分かれ道の鈴蘭通りの方を歩いてみたいと思います。商店街というにはちょっと寂しい感じですけれども、こちらも一応飲食店とかラーメン屋、あとちょっとおしゃれなカフェもありますね。明大前でこういう洒落たカフェは貴重ですね。あとはダイソーもあって、寿司屋、あと明大前唯一の娯楽施設かもしれないカラオケ、その向かいにガストですね。明大前はファミレスが、ガストがいくつか点在しています。にしてもこれだけ学生が溢れる街なのに娯楽施設がカラオケくらいしかないのはちょっと辛いですね。そもそもですけど、明大前って井の頭線と京王線の急行とか特急が止まる駅で、それに新宿渋谷にも超近いっていう割にはちょっと街が小さすぎるというか、もう少しお店とか増えて発展してもいいんじゃないかなっていう印象が正直ありますね。と思ってちょっと調べてみたら、京王線の再開発が少しずつ進んでいくようではありますね。今後駅を高架化するようで、かなり綺麗に生まれ変わりそうです。そしたらまた駅前に戻りまして、今度は北口の住宅街の方を歩いてみたいと思います。まず明大前のアクセス情報と家賃相場についてもおさらいしておきますね。明大前は京王線と京王井の頭線が通っていて、新宿渋谷まで10分もかからず出れるのが最大のメリットです。あと井の頭線だと下北沢も急行で1駅ですし、吉祥寺も急行で10分程度なので、遊びに行くスポットにもかなり出やすいっていうのがいいところですね。で、家賃相場を見てみると、新宿渋谷10分圏内のエリアにしては安い方だと思います。駅周辺は学生ターゲットの部屋がかなり多いはずなんで、広々とした部屋とかファミリー向けの物件はちょっと、特に駅近だと探しにくいかもしれないですね。立地的には新宿渋谷あたりに通勤する単身のサラリーマン OL にも十分おすすめできる駅だと思いますね。ただ何度も言っているように、学生街特有の騒がしさっていうか、そういうのを受け入れられるかっていうのが一番重要だと思います。あとは世田谷区なんで低層の物件が多いっていうのも特徴ですね。世田谷区って低層マンションの数が都内でダントツトップなんで。そしたら最後に南口の方を見に行きたいと思います。といっても南口はほぼ住宅街エリアなんですけどね。駅前に、ガストとか居酒屋がちょろちょろとあって、あとはもう基本的に住宅街ですね。お店も北口に比べると全然ないです。必要最低限のココカラファイン、ドラッグストアと、あともう少し歩いたところにマイバスケットもあります。マイバスケット確か2店舗くらいありましたかね。で、この辺りは線路がちょっと近いんで電車の音はしますけれども、北口と比べると人通りは全然少ないんで、人間の騒がしさみたいなものはあんまりありません。落ち着いた住宅街ですね。で、この辺は大きな川とかもないんで、洪水とか水害のリスクっていった心配もありません。歩いていて少し気になったのは、結構細くて曲がりくねった道が多くて、女性が夜道を帰るときには少し怖いかもしれないですね。お店が全然ない分、夜は明かりもちょっと少ないと思うんで、暗いかもしれないですね。世田谷区はもともと農村だった町とか村が合併してできた土地なんで、細い道とか曲がりくねった道が多いっていうのはその名残みたいですね。という感じで今回は明大前の街並みや住みやすさを見てみました。一言で言えば学生に支配された街ですね。ちょっと言い過ぎかな。
住む場所を選ぶときに立地の良さを最重要視する人にはおすすめだと思いますね。特に新宿渋谷に用がある人ですね。逆に言うと立地の優先度が一番上に来ないような人は、他にもあるかなって感じるのが正直な僕としての感想です。学生街ってのはまた繁華街とは違う騒がしさがありますからね。あとお店にしても生活する上での必要最低限のものしかないので、ショッピングするなら新宿渋谷あたりに出ることにはの道になりそうですね。では今回は簡単にこんなところで終わりたいと思います。動画をご覧の方で実際に明大前に住んだ経験があるっていう方はぜひ住み心地など感想をコメントしてくれると嬉しいです。じゃあまた次の街をレポートしたいと思います。ではでは。